廃止後の春海橋梁春海橋梁は、東京都中央区春海と江東区豊洲にある、東京都港湾局専用線の鉄道橋である。国鉄越中島支線の越中島駅から、豊洲石炭埠頭までを、東京都港湾局専用線として開業していたが、深川線の深川線分岐点から分岐し、春海埠頭までを、東京都港湾局専用線として建設した際、 晴海運河にかかる橋梁として1957年11月26日に完成し、同年12月17日に橋梁開始した。トラック輸送への転換による臨港鉄道の衰退により、晴海線が1989年2月10日に廃止となり、東京都港湾局専用線が全廃となった。本橋梁も同時に橋梁廃止となったが、撤去されずに、 当時の姿のままの遺構として現存している。本橋梁は、歴史的鉄道遺構としての保存、人道橋や公園としての活用が予防、検討されてきたが、2021年4月、耐震補強工事を施した上で、歴史的価値を残しながら、遊歩道橋に改修し、春海橋公園の施設として、管理運営されることが、東京都港湾局より発表された。 この他の専用線の橋として、深川線の豊洲運河に豊洲橋梁がかかっていたが、2000年に撤去され、橋脚が残っているのみとなっている。ありがとうございます。